常年司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。ロシアカウントダウンということで、今日の内容面白い、興味深いと思った方、ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録、さらにコメント欄に感想など書いていただきまして、内容気に入ったら共有ボタンで拡散の方よろしくお願いします。例のね、トロペツ、並びにですね、もう一つのね、まあ、弾薬庫の件ね、はい、チホレツカヤかの弾薬庫の件ですけど、ISW ね、アメリカのシンクタンク戦争研究所がですね、この攻撃、情報ですね、コンファームしました。はい、最新のレポートがね、出てますので、ちょっとこれ皆さんと共有したいと思います。ウクライナ軍は、9月18日トベリ州トロペツ近郊のロシアのミサイル弾薬貯蔵施設を攻撃した。ロシア軍は今後数ヶ月の作戦に影響を及ぼすほどの、ロシアの弾薬が破壊されたというふうに報じられているということです。で、エストニア国防情報センターのアンツ・キブセルグ大佐ですね。エストニアの、まあ、要はだから第三国の、まあ、軍事情報、インテリジェンス関係のですね、キビセルグ大佐ですね。がですね、9月20日、この攻撃で3万トンの弾薬が爆発したと。まあ、トロペツだけね。で、3万トンの弾薬が爆発したと述べ、爆発の規模は砲弾75万発に相当し、ロシア軍は平均して1週間に1万発の砲弾を発射していると指摘したと。同大佐の計算では、ウクライナの攻撃で、ロシアの弾薬備蓄の2から3ヶ月分が破壊されたと見られると。まあ、これ以前に、いろんな、オシントアカウントが推計してたのと、まあ、ほぼ一致してますね。まあ、ただ、完璧には推計できないっていう話ですけど、まあ、ほぼ2、3ヶ月分がやられたと、いうことです。それから、ウクライナのメディア、ススピルネは、9月18日、ウクライナの特殊部隊の情報筋が、トロペツの施設には、イスカンデルミサイルロケット、トーチカ U 弾道ミサイル、核空爆弾、砲弾等が保管されていたと報じたと。さらにですね、この3万トンの爆発物に関するですね、この、発言についてですね、まあ、ミサイルと砲弾がの両方が含まれていたかどうか不明だが、いずれにせよ、この攻撃でロシアの重要な、物資備蓄が破壊されたことは、まあ、これ間違いないということです。で、ISW は、ロシア国内の、ロシア後方兵站施設に対するウクライナの攻撃が続くと、ロシア軍司令部が、ロシアの国内の支援兵站システムを再編分散させ、攻撃の影響を緩和するなど、ロシア軍に対する広範な作戦上の圧力が生じると、引き続き評価していると。まあ、要は、今の集中保管みたいなことをやめてですね、分散保管みたいなことをするとですね、それはそれで管理大変だし、ね、いざという時に持ってくんのも大変だしと、どこを置くのみたいなね。まあ、そういう問題が生じた。まあ、これはだからロシアの兵站をですね、まあ、圧迫すると。ね。あんまり遠くなりすぎるところは前にも言いましたけどね。ね。もうそもそも砲弾届かねえだろみたいな、まあ、問題も出てくるということです。で、ちなみにですね、キビセルグ、大佐ですね、エストニアの。1週間に1万発の砲弾を、意味していた場合、6ヶ月は、ロシア軍は、2ヶ月半でおよそ10万発以上の砲弾を使用することになりますが、キビセルクが1日に1万発を意味していた場合、ロシアは2ヶ月半で75万発を使用することになりますと。キビセルグはロシア軍が、1日に1万発の砲弾を使用するといったのは誤りだったようですが、ISW はこれが事実かどうかは確認できていないということで、まあ、何日分かはちょっとわかりませんけど、まあ、結構な量がやられましたと、いうことですね。はい。で、それからですね、さらに ISW このように言ってます。伝えられるところによると、クレムリンは、ウクライナ支援、特にウクライナがロシアの軍事施設に対して、西側の提供の兵器を使用することを許可することについて、進行中の論争にですね、影響を与える、取り組みをしていると。で、その一環としてですね、核による脅威の有効性を、まあ、再度アピールしようと、しているということなんです。で、ワシントンポストによるとですね、ロシアの上級外交官に近い当局者の話として、プーチン大統領は、ロシアの核の脅威が西側当局者に対する力を失い始めていることに気づきつつある可能性があると。要はその恫喝が効かねえと、いうことはやべえなって思ってるわけですね。で、プーチン大統領は西側が将来ロシアへの長距離攻撃を承認することに対して、より微妙で限定的な情報に基づく不特定の対応策を練っている可能性があると報じたと。匿名のロシアの当局者は、核の脅威は誰も怖がらせないことに気づいたと。主張し、ロシアの上級外交官と密接な関係にあるロシアの学者は、グローバルサウスのパートナーは、ロシアの核の脅威に不満を抱いていると主張した。ISW は、ワシントンポストの情報源の真偽を独自に、
検証することはできないが、これらの報道はクレムリンが核による軍事的脅威を利用して西側諸国に、自主的抑止力、西側諸国の自主的抑止力を促進している方法や、そのような発言が、核使用の意思を示すものではないという ISW の様々な評価と一致していると、いうことですね。まあ要はもう聞いてねえってことですね。はい。で、ISW が引き続き、クレムリンの核対決のほのめかしの脅威は、ウクライナへのさらなる軍事支援に関する西側諸国の政治議論における重要な決定ポイントを混乱させ、遅らせることを目的としていると。まあ、聞いてないけど、これをまあ使ってやろうとしていると。ISW は引き続き、ロシアがウクライナやその他の場所で核兵器を使用する可能性は非常に低いと評価しているということで、まあ、ブラフで使ってくるけれども、実際にはやんねえだろうと、いうことです。で、これに関連したね、話が、テンダーさんね、ドイツの、オシントアカウントから出てるんですけれども、サルマトというですね、RS-28 サルマトというね、まあ、核兵器、搭載の弾道ミサイルがあるんですけれども、これね、発射実験をやって、その北朝鮮みたいにね、西側諸国ビビらせようと思ったんですが、実験失敗というニュースです。で、これによるとね、ロシアは RS-28 サルマト弾道ミサイルの発射実験を準備していたと。しかし、実験は開始前に失敗した。どうやらミサイルは燃料補給中に地上で爆発し、サイロと発射場のほとんどを破壊してしまったということ。すごいですね。チャイナボカンとかね、昔よく言われましたけど、ロシアボカンですね。はい。燃料を、まあ、多分注入してる時か、燃料の取り扱いにミスがあって、まあ、その発射場もろとも自爆してしまったと、いうことです。で、テンダさん曰くですね、これおそらくロシアのもう一つの、脅しの戦術の準備だったことを考えると、この結末はですね、これ以上この結末ほどですね、ロシア的なものはないだろうと。この国の精神状態を完璧に反映していると。まあその汚職とかね、サボタージュとか、まあいろんなのがあるんですけどね。で、元の投稿はね、これはどこのやつだろうな。これもなんかちょっとあれですね、ドイツのオシントアカウントなのかな。コブラボールというところの所属のですね、MENMYRC さんという、ちょっとなんか変わったハンドル名の方なんですけど、これがそのサルマトの話をしててね、プラネットラボというところの、映像をですね、分析したんですけれども、サルマトのテストは、完全な失敗でしたと。ミサイルはサイロ内で爆発したと。巨大なクレーターを残して、テスト場を、その試験場をですね、破壊したと。サルマトは液体燃料ミサイルであるため、この事故は実際の発射活動とは別に発生した可能性があると。だから、発射してないのに爆発しちゃったみたいな。もっと情けない感じだった可能性なんですね。で、これが燃料補給プロセスの一環として起こったとすれば、事故当日にコブラボールが活動していなかった理由を説明できるかもしれないと。サルマトの、この最初の発生したテストは、4月20日に行われたと。これがですね、この出来事が公式に発表されたことにより、戦闘運用可能なサルマト、は少なくとも4回目の、失敗したテストを、行ったと。いうことで、森林に対応している4台の消防車に、ご注目くださいと。まあ、森林が燃えているので、ね、まあ、それに対応していると、いうことですね。まあ、このサルマトってやつね、まあ、ロシアがね、まあ、その核戦力を誇るためのね、ミサイルなんですけれども、まあ、それがですね、まあ、全然ダメだったと、いうことですね。はい、なので、まあ、どうなんですか？核の脅し、まあ、聞いてないと。いうことですけれどもね。まあ、実際には、その、まあ、こんな感じでね、中身がグダグダになってると、いうことですかね。はい、そんな感じです。ちなみにね、サルマトのですね、射程はですね、11,000km と、いうことですね。結構な、距離を、飛ぶ、ミサイルですので、まあ、脅威といえば脅威なんですけれども、まあ、実験は成功しなかったと、いうことです。で、ISW もですね、このサルマトのテスト失敗を報じておりまして、21日に撮影された、アルハンゲリスク州の、プレセツク、宇宙基地の被害を示す衛星画像によると、ロシア軍が最近、
核搭載可能な大型、大陸間弾道ミサイルの、RS-28 サルマトのテストを実施したが、失敗したことが、示唆されていると、同じ情報が書いてあります。まあ、オシントアカウントからの情報としてですね、まあ、発射前の燃料補給中に失敗したんじゃないかとかね、まあ、いろいろ言われているということです。で、このサルマトの開発はですね、ISW によるとね、度重なる、遅延に直面していて、この最近失敗したと思われるテストは、これまでに報告されているサルマトの4回目の、失敗したテストとなると。ロシアは2022年の4月に一度だけサルマトのテストに成功しただけであり、その後は失敗していると、いうことですね。で、この失敗したテストによってですね、ロシアの既存のですね、各3本柱が、これまでよりも効果的でなくなったこと、を必ずしも示しているわけではないけれども、ウクライナ戦争の中でですね、国際制裁の圧力と、ロシアの防衛産業基盤の、低下ですね、能力の低下、などね、ミサイル開発、ミサイル能力の開発に苦戦していることが、わかると。いうことです。まあ、ロシア非常に厳しいということですね。で、逆にウクライナはどうかというとですね、2025年ドローンの生産量を数倍に増やすと、いうことで、ウメロフ国防相がですね、アナウンスをしました。ロシアのドローン生産に対するですね、量的優位を維持すると。維持すべきだというふうに言ったそうです。ウメロフ大臣はですね、ウクライナは数百万機のドローンを生産することができ、ウクライナの国家予算とウクライナのパートナーからの資金がこの生産を賄っていると。ロシアのプーチン大統領は最近ロシアのドローン生産を増やすための継続的な取り組みについて議論し、ロシア企業はですね、2023年に14万機のドローンをまあ納入し、2024年にはその10倍、に増やす計画であると主張したと、いうことなんですが、ロシア軍は技術専門家の、全体的な質を低下させる決定を、下し続けていると、ロシア当局は最近ロシアの対ドローン専門家を訓練するため対ドローンシステムを、開発した部隊、開発した、突撃部隊の、指揮官ですね、を逮捕したと報じられていると、これはスタッフのプロトコルに違反していると、ロシアの野戦指揮官、特に51混成軍の指揮官は反対意見に対する罰として正面攻撃を行うためにドローンの操縦士を頻繁に、そのね、突撃部隊の方に派遣していると、いうことで、まあ要はその、なんて言うんでしょうね、パワハラ体質によりですね、ドローンの技術者、それからまあ、オペレーターなどがですね、まあその力を発揮することなくですね、ロシア軍によって、潰されていると。いう状況でですね。まあ、ウクライナはま、そのね、戦略的優位性よくわかってるんで、このね、ドローンは強化していこうということなんですが、まあ、掛け声とは裏腹にですね、ロシアはいまいち、ドローンはね、まあ、なんともなってないと、いうことです。それからですね、最後にね、もう一個だけちょっとこのニュースを伝えておきたいんですけど、BBC の報道なんですが、ロシアの戦死者はですね、7万人を超したと、いうですね、まあ、これ名前がわかってるだけで7万人と。で、実際にはだから持っていると20万人という噂もあるんですけどね。はい。で、2割は志願兵で、BBC などの調査でこれが明らかになったと、いうことです。で、死者の2割が、志願兵。開戦後にロシア軍に加わった民間人だったと。志願兵が、戦場での死者数の最多を占めたのは、ウクライナ全面侵攻を開始していれば初めてのことだと、いうことです。で、戦死者のですね、まあ、1万3000人がなんで、志願兵でね、亡くなったかというと、この志願兵はですね、東部戦線の激戦地に送られてね、いわゆる肉引き状態でやられちゃったらしいんですよ。はい。で、ロシア軍には、釈放や金銭と引き換えに入隊した受刑者など、様々なカテゴリーの兵士がいるが、志願兵の死者数は今やその全てを上回っていると。囚人よりも志願兵が一番亡くなっていると。いうことなんですね。今まではですね、受刑者が一番多かったんですよね。その次は動員兵だったんですけれども、今は、志願兵がですね、20% で最多と、いうことです。で、志願、兵でですね、まあ、戦死した、典型的なパターンはですね、大した訓練も受けずに東部戦線に投入されてですね、まあ、突撃部隊、ですね。で、中高年の兵隊が多いらしいんですけれども、ドネツク州にですね、まあ、例えば配備されてですね、消耗した部隊のための援軍として、まあ、送られるケースが多いと。で、その援軍もですね、まあ、肉引き戦略でね、突っ込めって突っ込まされるので、みんな亡くなってしまうと、いうことです。BBC このように言ってます。私たちが話を聞いたロシア兵によると、ロシアのいわゆる肉引き戦略は減速することなく続いていると。この表現はウクライナ軍を消耗させ、ロシアの砲兵にウクライナ軍の位置が露呈するよう、ロシア政府が容赦なく兵士を前線に送り込むというやり方を表すために使われている。
オンライン上で共有されているドローンの映像には、ロシア軍部隊が装備や大砲や軍用車両の支援がほとんど、あるいは全くない状態で、ウクライナ軍の陣地を攻撃している様子が映っていると。まあ、ワグネルがやってたあの戦法ですよね。無理やり突っ込ませて、敵が撃ってきたら場所を把握して、そこを砲撃で潰すと、いうことで、常におとりがいると。で、おとりは常にやられちゃうと。いう、まあ、こういう悲惨な、まあ、戦いを続けているということです。まあ、ドローンもですね、汚職によってね、全然、まあ、あの、前線に届かないとか、そういう問題抱えてますし、サルマトね、切り札のことね、サルマトですが、まあ、おそらく汚職がはびこってるしね、あと、まあ、経済制裁も効いてて、まあ、こんなざまですから、まあ、この戦争ね、まあ、弾薬庫もやられたことですしね、まあ、なかなかロシアの継戦能力、厳しい状態になりつつあるのかなと、まあ、ウクライナもね、まあ、でも、本当厳しいところですから、本当にね、ロシアが勝ったら、本当に、もう、この世は終わりですからね、頑張っていただきたいなと。日本もぜひ応援を続けたいなと、いうふうに思っております。ということで、今日の内容面白い、興味深いと思った方、ぜひ高評価のボタン、チャンネル登録、さらにコメント欄に感想など書いていただきまして、内容気に入ったら、共有ボタンで拡散の方よろしくお願いします。最後に私のことを特に応援したいという方ね、Thanks ボタンと、私がやってるオンラインサロン、八重洲イブニングラボの方にぜひ遊びに来てください。最後までご覧いただきまして、ありがとうございました。ガオー。